気をつけろ。申し訳ないわ。完全な記憶消去になりますか？いいえ、評議会の要求したものだけよ。ではマスターを覚えていられますね。なら大丈夫です。ドロイド、あなたの名前は？私は GLA-4 です。オーダーのご指示は？ジー、攻防深淵を通り抜ける方法を。データバンクにその情報はありません。マスター・クリー、共和国が完全避難命令を出したのはご存知のはずで。ええ、だからこそ大事な任務を託すわ、ジー。これを。トーナーキー。おお、素敵な方ですね。おお、なんてこと。それで森のアンテナを。地下通路を使って。失敗は絶対に許されないわ、ジー。マスターと別行動ですか？ええ、タナローへの鍵はあの受信アンテナにある。急がなければ永遠に道は失われてしまう。フォースと共にあらんことを。このドロイドは何百年もここにいたらしいな。君はGか？ええ、そうです。どうして、もう動けません。閉じ込められて何年経ちました？俺はカル、こいつはBD-1。助けてやるよ。よろしくお願いします。少し助けていただけるとありがたいかと。すみません、カル様。気にするな。ではちょっと失礼して、かなり遅れを取りました。もっと早く。あ、見てもいいかな？実は正直言って修理が必要です。ところでG、タナローって？星です。工房深淵に隠された、ジェダイテンプルのアリカです。銀河の辺境で秩序を守る砦。少なくともそれがマスターが望んだタナローの姿です。今はこれでいいだろう。ここを出る道を探さないとな。それなら手伝います。そのこっち、いいえ、こっち。ああ、ええ、こちらですね。こちらへ。やり直せるさ。奇妙なお召し物のようですが、
にジェダイのようですね。行こう。だからレッドラムレイダーじゃない、カル・ケスティスの友人だ。ケイルだって。だから来る酒場を間違えてるんだよ。ケル・カスティスなんて知らねえな。グリーズ、カル・ケスティスね。ジャイロ、あったぞ。ボード、元気か。グリーズ、コルサント人のボードだ。命の恩人だ。なあ、そうかい。寝るなら外でな。残念だがベッドの空きはもうないんだ。おい、もう一人か。カル、余計な奴を拾うのはお前の悪い癖だ。私は GLA4 ジェダイオーダーの従者です。おお、古代遺物だな。埋まってたんだ。このデザインは今まで見たことないな。他にクレジットになりそうなのはあったか。クレジット、もうカル様、もう一つお願いしたいことがあるのですが。ほら始まった。マスターサンタリから森の受信アンテナを開けるよう命じられましたが、この状態では任務達成は困難です。お願いします。任務に失敗したらタナローの鍵は永遠に失われます。待て、今タナローと言ったか。聞いたことが。探鉱者たちの伝説だ。失われた惑星で宝でいっぱいだ。このドロイドを証明できるかもな。調べるか。ああ、だがレイダーに取られる前にマンティスを修理しよう。俺が守ってやるよ。修理は頼む。こいつ使えるのか。射撃は折り紙付きだ。そうか、じゃあマンティスは任せな。森へ行くか。ありがとうカル様、機能が完全に復旧したら森の受信アンテナで合流しましょう。出発。あ、ジー。おい、骨董品さん、出撃は周りに任せてエンジンの力を抜いたらどうだ。ほら、整備して磨いて今の銀河の現状を教えてやるよ。お優しいこと。カル、レイダーに荒らされないようサルーンは閉店する。裏口を使ってくれ。ダメだ、ビディ。他に何を言えばいい。シア、俺は考えなしで脅威に反応したのよ。オーダーがもっと早く反応していたら帝国やアクションブルードに狙われることは決してなかったはずだ。ええ、分が悪いわね。でも良くなることはもうない。カール、力では抜け出せない状況もあるのよ。タナロウへようこそ。美しい。次に発見する世界の名前は私が決めます。ご辛抱。最初は私も嫌いだったでしょう。まだ嫌いですよ。深淵の反対側にこんな楽園が隠れてたなんて。こちらへ、見せたいものがあります。
ジェダイ騎士ダガンゲラ様が未知の世界へエスコートを断る理由はないですね。あなたなしでここにはたどり着けませんでした。ああ、気をつけて。謙虚さを身につけたと思われるかもしれませんよ。待たせすぎです。競技会メンバーは決断がいつも遅いわ。特にマスターランシセスは現代との決闘の方が早かった。最後はあなたが勝った。辛抱ですよ。私の強みではない。先生になるなら覚えておいた方がいいわ。正しいことをするとあなたを信じてる。競技会もそれは同じよ。どうしたの？避難を。敵兵です。なぜここにいる？出してくれ。お願いだ。誰だ？さっきのは。カルです。カルケスティス。あなたがダガンゲラですね。ええ、そうです。ジェダイですか？ええ、しまった世界は。シス教によって共和国は帝国に変わった。オーダーを破壊し残った俺たちを追っている。でも今はあなたがいる。戦える。一緒に。生きてる。オーダーは消えた。タナローに戻らねば。何があったんです？どうしてここに？
侵略された。敵はできるだけ押しとどめたが、数が多すぎた。ひどい戦闘だった。だがまだ負けてなかった。まだ。ジェダイ評議会がタナロを捨てる命令を出して反撃を拒否するまでは。捨てたって。ああ、私が見つけたんだ。私の居場所を黙って捨てろというのか。だがお待ちを。私は命令に背き、最も信じた者を裏切る。やめろ。何をした。たまるか。まだ私に挑む気か。やめろ。俺は敵じゃない。もう誰もいない。しもべだ。待て。